皆さんこんにちは。にゃてんしです。本日10時からアップデートができるようになりました。アップデート後のあつ森をやっていきたいと思います。静井さんの島内放送はいつもと変わりませんね。手紙が2通届きました。任天堂さんからは花火大会の壁、夢見さんからは夢見のベッドが届きました。まずは壁に貼ってみます。おお、わあ、花火。いいですね。次は夢見のベッド。おしゃれですね。寝てみます。寝心地最高。それではおやすみなさい。ここは？そうです。ワクチンの花火の中で、アートをいじことができますのよ。もうすぐですから、ワクチンに。この地で見たま夢見のための、おひらをしてみますの。夢って何？ゆというのは、これはいいと楽しみくず、だからの音を、打ち取ったのでね。インターネットを買ってと寄せための紙、見たまをですのが、ワクチンのことの。左目の波は、その浜夢実業に、さおちに観光されていますよ。もちろん見顔見ですが、綱とぎここぎで、ように、とお持ちくだいね。そうから、ワクチン連れ出しのも、世界中から詰めておまの。治療を使すれば、先週の髪を見せることができまわ。もちこ準備が見せたら、ようでちょっと流動を持ちすぎなさいね。わかりました。さて、お風呂から行きましょうか。夢を見たい。始まりました。手夢中にすれる前に、土が説明されたらいまね。はい。まず次のお問い合わせは、インターネットに通貨ますね。すぐにご注文をします。そうからお次に入れた紙は、夢んち夢の住所のようなのが、色にビビマのよ。ようみときには、あらかじめ夢夢んちを、ちめでみてくだいまち。夢番地？そうそう。あなたの仕事は、湯の波をするときに杖をつかみせていただきます。湯から寝るときは、杖の道具を返しますね。あちんちんでお楽しみくださいね。はい。コスメは上手な水。では、湯の前をすれる準備をされますが、よろしいでしょうか？とりあえず、お願いします。それまでをお取り寄せにために、まは、インターネットでスクイーチまで。あら、インターネットでスクイーチがしてない時は、もちろんですなりまか。やめておきます。お皆さん、これは見えたでしょうか？ここはどこ？
怖い人に熱なるざまのせい。私はみかんが夢になるよ。これこんな容量なの。あたに夢見ていたくのはちろん、あたがみかんに夢になるお伝えできるのよ。もっと欲しいな情報済みだ。どうするだから。夢の見せ方教えて。過去の街だ。では、10の地の夢見せことついて、くすめさせてくださいね。ワクチン、千住の御様に広きの目を後にしたために、ささま島の目を忘れおきずの。あれば、千住の神を見することできるわ。定義したのはいいですから、その方で神をしようと、あなたの島へはございせんので、公民ださね。そしたら、夢で以上叩くには、インターネット瞬間に見るので、陣の準備をお願いますね。もうあなたがまでサイン上手に個人作業とこなされたら。とこされいるまでさんも、あなたの目を連れたさにも帰ってらおこがれますの。どうかくんがもう帰れる限りな場合は、自分にまでさん上下をチェックなさってださね。ごぜいこのところでしょうか。もっと口発情を済みなら、どうするだから。間に合ってます。おかわりか無用ございますでしょうか。目を覚ましたい。過去の街が、まさにでも自負がいな。ごきげんよう。ごきげんよう。11時30分までメンテナンス中だった。それまで寝てよ。おやすみなさい。ということで、ひとまず、またねー。メンテナンス終了したところだと思うので、またゆめみさんに会いに行きます。おやすみなさい。あら、参られてくださったね。ゆめみさん。千住から詰めた日の中から、あなたの身を見てちゃですわ。こんばんは。さて、本日は食べましょうか。夢見せてください。それまでをお寄せにために、インターネット接続時まで。それは美容に夢に見ましょう。お会いできたかしら。夢番地はまだわかりませんが、適当に入れてみます。1、2、3、4、5、6、7、8、9、0、1、2。では、変数をおかしいしまうね。チャレンジがコイメンチは言わすわれによる。もう一度、2番調整いただますか。ダメでした。夢番地、後で調べてみます。お花見は上はございますでしょうか。夢は見れなかったけれど、夢見さんに会えてよかったです。また来ます。過去の街が、またいつもこちらから。ごきげんよう。ごきげんよう。他にも試してみました。ゆめみさんは外では会えませんでした。島の掲示板には
お知らせが書いてありました。たぬきちさんとしずえさんも変わったことはありませんでした。タヌポートで見てみます。気持ちペナント。これはなかったですよね。次の日にして届きました。フリフリフリ、かわいすぎ。ちなみに部屋の中なら夢見のベッドじゃなくても、寝れる家具なら何でも夢見に会いに行けます。フリフリフリ、フリフリフリ、めっちゃかわー。ここの設定からセーブデータ復元設定をしたら、バックアップされた日時が表示されるようになりました。最後までにゃてんしあつ森実況を見てくれてありがとうございました。いろんなあつ森をお届けしていくので、また見てくださいね。バイバイ。また会いに来てね。